が滅び、天下を掌握した豊臣が崩壊し、時代は大きく変わろうとしていた。天下を東と西に分けた決戦の始まりである。雪景色は多かれど、雪をも溶かす恋の花。前田刑事もここに参戦。惚れた女は死んでも守れ。守るだと？あの目を見ろ。本気で恋をしている目に見えるか？我が名は雑賀孫一。誇り高き雑賀衆とは我らのことだ。知ってるだろう、四国が家康に攻め落とされたことを。仲間の仇だ、許しちゃおけねえ。あいつは俺との約束を破り、人としての道を外したんだ。もしこれが我であるならば、まず疲弊した国力を戻す。次に石田軍と手を結ぶであろうな。まだ降らぬ。この星模様ではまだ足りぬ。我は望む、空の彼方より光り輝く死が飛来するのを。お前は最もそばにいながら、あの男の何を見てきましたか？いいえ、見ておりませんでした。何を学びましたか？いいえ、学びませんでした。では何をしてきましたか？よく見ろ、真田の大将、これがあんたの采配だ。わかるか、大将。国を背負いながら、それに潰されることなく駆け抜けるあの男の強さを。迷え。そしてあんたが決めろ。あんたはもう大将なんだ。くそー。そこまでです、政宗様。話せ、小十郎。なりません、勝負はつきました。まだだ。この刃は石田に届いちゃいねえ。怒りを覚えた時こそ冷静になれ、そう申し上げたはずです。ここで真田を撃ち、あなたは後悔召されぬか？俺の命令が聞けねえのか？貴様は昔からそういうやつだった。己の野望を夢という言葉で飾り立て、秀吉様の天下を汚したのだ。それではダメなんだ、三成。憎しみではダメなんだ。憎しみも憤りもたった一つの絆が癒す。その力が天下をまとめるんだ。私が貴様に何をした？私の全てを奪った者が絆の何を解く？それがわしの決意だ、三成。お前にも秀吉にも天下は譲らない。許さない、許さない。この世の全てを許しはしない。そう、どちらかが負け、そして死ぬ。わしは絶対に負けられない。絶対に。